ールの汚れなんとかなんないかなって思いません？500キロ間違えないうちにこんな汚れますよね。ホイールすごくないですか？これなんとかなんねえかなということで皆さんこんにちは。カチンチャンネルのカツニです。また BMW ネタで恐縮なんですけども、今日なんですけどさっきのねホイールの汚れブレーキダストすごくないですか？輸入車って国産車に比べて相当粉出ますよね。ちょっと乗っただけでねすぐ粉まみれになっちゃうじゃないですか。なのでねホイール洗ってからなんかな100キロも走ったらさすぐ粉でね真っ黒になっちゃうと思うんです。でこれの対処法ってやっぱりねブレーキ僕はパッド交換するしかないんですよね。ないんですよ。で僕は純正パッドってあまり良い製品じゃないなと思ってて、これなんでずっとこういうの使ってるのかなってちょっと不思議なんですけど、今ね各社からスポーツパッドっていうのが出ていて、それは純正のパッドだとやっぱ効きは最初のねタッチの効きはいいんだけども、結局粉もすごい出るしねすぐフェードするし、でねサーキットを走るとねすぐフェードしちゃって効かなくなっちゃうんですよね。でも国産でねいろいろメーカーから出てるスポーツパッドっていうのがあって、それは粉がほとんど出なくて、でローターに対する攻撃性も少なくて、でなおかつ安定して効いて、フェードしないっていうねいいパッドいっぱい出てるんですよ。もちろんそれに変えるとね生産コストが上がっちゃうんでしょうけど、ただねこのままこのね不快な思いというか、毎回洗車の時にねホイール一生懸命洗うのってなんか嫌じゃないですか。なので今日は車外のね、粉の出ない、超よく効いてフェードしないサーキット走っても全然大丈夫なそんなスポーツパッドに交換しようと思います。はい、でその前に、パッドをね交換しようと思ってたんですけど、その前にねローターもこれめちゃめちゃ減ってるんですよ。ここ段がねできちゃってて、でローターもこれ減ったらね交換しなければいけない消耗品ではあるので、今回ついでにこのローターも交換してみようと思います。もちろんなんですけど、今回用意したブレーキパッドは純正品ではないです。純正品はやっぱ粉が出ちゃうんでね書いても意味ないんで、今回僕が用意したのはこれも前から使ってても一番僕お気に入りなんですけども、たまたまねこの E90 用に E90 の後期型用にね、出ているエンドレスの SSM っていうブレーキパッドになります。これが実は僕は今まで使ったブレーキパッドの中で一番お気に入りでして、効きもいいですし粉がほぼほぼ出ないです。それとあとはローターの攻撃性もそんなでもないし、でなおかつねさっきとバンバン走ってもフェードしないんですよ。で効きも変わらない。なので純正のパッドに比べたらもう断然こっちの方がいいので、これもう超おすすめです。他にもねいいパッドいっぱいありますから、プロジェクトミューとかねグラッドとかいろんなところが出てますから、絶対ねブレーキパッドを粉の出ないスポーツパッドにするのがおすすめです。そこそこのメーカーのね。でちなみにこれもね結構の値段はします。3万円とか4万円はしますけど、絶対それに見合った性能があるので、ぜひ超おすすめします。これがこんな感じで送られてきたので、あれ間違えて2台分頼んじゃったかなって思ったんですよ。やばいと思って。そしたら実はこれが普通こうやってね入ってるんですけど、なんか1枠の片っぽ分が入っていて、こんな感じですね。新品のノーマル形状の新品のローターになります。本当はドリルドとかねそういうのが良かったんですけど、ちょっと高いので、今回は、純正形状。これ多分両方で値段後で書いておきますけども2万円はしなかったと思います。安いです。これに、変えていこうと思います。でリアの方はねまだ段差がついてなかったんで減ってなかったんでね、フロントだけローターを変えて、でパッドはフロントもリアも変える、そんな感じでいこうと思います。じゃあ外したついでにねホイールもちょっと念入りに洗おうかと思ってます。
はい、ということでなんとか片っぽ終わりました。掃除しながらやったんで3倍ぐらいかかりましたね。なんとかね、キャリパー周りはちょっとだけ綺麗になってないですね。こいつが汚いですね。そうそうそう、このキャリパーのねステーをね外して洗えたから綺麗になったんだけど、キャリパーは汚いままですね。これちょっとどっかで、掃除しようと思います。トラップも汚いですね。ダメだな、バンプラバーもやれてますね。ショックはなんかちょっと考えなきゃいけませんね。そんな感じでなんとか片っぽ終わりました。はい、ということで本日の作業は終了になります。ホイールとか洗いながら作業だったので、3時間ぐらいかかっちゃいましたけども、一応全ての作業は終了しております。ただフロントのパッドとローター新品に変えたので、これ今から試運転に行ってちょっとね鳴らしをやってからですね、慎重に鳴らしをやろうと思います。あと補足なんですけども、このアルミジャッキがね、導入したんですけども、これすごく使いやすいので、ぜひ軽いし機動性も良くて 1.5 トンまで OK なので、こういった作業にはね非常に重宝しますので、これ買ってよかったなと思います。多分2万円しなかったと思います。そんな感じで今日の作業は終了になります。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録と高評価お願いいたします。じゃあ次回の動画でまた会いましょう。さよなら。